成長5カ国の洗濯機の普及率はどうなのでしょうか。インド洗濯機の普及率は 20%10 件に2台。青空洗濯場でみんなで手洗い。インドネシア洗濯機の普及率は 30%10 件に3台。手洗いか街角ランドリー1枚10円。ベトナム洗濯機の普及率は 50%5 件に1台。農村は川洗い。メキシコ洗濯機の普及率は 70%10 件に7台。庭にコンクリートの洗濯場があるフィリピン洗濯機の普及率は 50%5 件に1台。手洗いか洗濯陣を雇う1枚22円。